はい、ちゃんくん。おはよう。今日は向こうのもう一個の部屋を片付けるよ。いずれ君たちの遊び場になるからね。はい、ばんちゃん。狭いとこで1年半ぐらい頑張ったね。広くはならないよ、でもね、言ったけど6畳が1個増えるだけでね。しかも荷物部屋だから上下運動少しできるけど、そんなに面白くないかもしれない。ごめんよ。はい。そしてそれが終わってまだ余力があるようだったら、階段を降りられるようにしようかね。ただそのためには少しお金がかかるので、ちょっと待っててね。あれ、ピント合ってないかな。あれ、俺の目が合わないのかな。はい、やっとピントが合っちゃった。はい、もう一回言うのは何なので、ピンボケのまま動画にしちゃおうということだったのです。それじゃあね、頑張ります。これから片付けです。今日の作業はですね、部屋の中にあったまだ、空いていない段ボールですね、これを今、この物干しの方に移動して部屋を開けます。そして、タンツなどを移動する、そんな手順です。まずは重たい段ボールを全部ここに出しています。さあ、すごいことになってますね。このなんだっけ、物干しの方ですね。そしてちょっと今まだこれから掃除機をかけますが、引っ越しをしてきた当初の状態に少し戻しました。あと少し片付けをして掃除をして、タンス類を移動します。はい、部屋の片付けをしている間、お二人はここでじゃれ合っています。何そのじゃれ方は。戦ってんの。仲がいいんだね、君たち。ふんちゃん、ちゃんくん、じゃらーん。なんかすごい箱に入ったものが届きました。ちょっと先にこの辺を置いておくか。はい、強烈。あ、パイナップルです。やったー、大好きパイナップル。なんか書いてある。なんかちょっと普通のと違うっぽくない。ちょっとそう違うもんか。袋、なんかここがね、芯まで黄蜜って書いてある。なんかね、これが白っぽい、白っぽい、白っぽい、白っぽいの、うん、なんかね、すごいね、これがちっちゃいし、うん、なんかちょっと違う感じが似た感じ。台湾パイン、すんごい匂い。匂いって言っちゃいけない。香り。いい香り。甘い香り。ありがとう。ありがとうございます。すごいね。こないだいただいたやつも美味しかったよね。そうだね。うん。美味しかった。そう、これは、びっくりポーン。びっくりポーンのやつは。はい。びっくりポーンって何かあったね。朝が来ただね。空気清浄機。いいの？いいの？いいの？ね、もらっちゃうよ。すごいの。ジャン君、ポンちゃんの毛が待っているので、ありがたいです。すごいね。この小型だ、綺麗なさ、なんかおしゃれなちっちゃいやつがあるんだね。うん、8畳まで使えるよ。ねえ、すごいね。うん、ほっほう。なんか大きくって、ごっついイメージだったけどね。すごいね。はい。はい、どうもありがとうございます。そして、んそれは何？ペロポン。ペロポンって何？何でしょうか。お皿の水をペロペロ飲んで、うん、植物が育ちます。
面白い。ここを水につけといて、はあはあ、ここから植物が出る、ね。面白い。こんな感じ。はい。こういう面白い。何がなるのかな。はい。ペロポン育てます。可愛い。育てます。そして。あとね、あ、先にこれも。はい。唐辛子、こんな大きいの初めて見る。伏見唐辛子というんだそうです。京のブランドだって。京都のブランド。京野菜ってことになるのかな。そうね、すごい、こんな大きいのあんだね。へー、青唐辛子。へー、ということは大きいけどそんなに辛みはないとかそういうことかな。ししとうぐらいな感じかな。辛みはなく、焼き物や、ああ、焼いて食べると美味しそうだね。はあ、これ、日本酒に合いそうですが、酒飲みません。お茶だね。そうだね。はい、どうもありがとう。ありがとうございます。珍しいものがいつも。これは、超撥水風呂式流れ。へぇ、へぇ。よくおもたせとかを包んでいくような感じの。うん。なんか、お母さんにって書いてあったので、うん、はい、お母さん喜びます。ありがとう。来た。あとこれね。来た。はいはい。はい。そして、はい。あ、ポンちゃん乗るの？今説明したかったんですよ。今のうちにスルスルスル取れた。はい。はい。飛沫ウイルスを強力除去。ウイルス嫌いだ。嫌いだ。嫌いだ。面白い名前。洗濯用。あ、洗濯用？洗濯の時に何か入れるんだ。へえ。今洗濯機を洗濯しているところなんだ、ちょうど。なるほど。どうもありがとうございます。ありがとうございます。はい、じゃあポンちゃん。ポンちゃんありがとうって。ありがとうね。はい、ポンちゃんよかったね。ポンちゃんは必ずもらったものの上に乗ります。ポンちゃん取っておこうかな。ジャン君のこの必ず上に乗るっていう何かこうルール。ジャン君じゃないよ、ポンちゃんだよ。あ、じゃあポンちゃんだ。どういうことですか、ポンちゃん。ポンちゃん面白いです。ジャン君はなんとなく遠目に見るのね。そうは必ず。はい、ジャン君のチェックも入ります。まずは唐辛子から、からのパイナップル。ジャンクはちょっと食べ物だったら気になるんだよね。そうそう。で、こういうものには特に興味がないと。すごいクンクンするんだよね。ポンちゃんは乗り心地さえ良ければいいのね。ふかっとしてればね。ジャンクすごいクンクンしてる。うん。はい。ジャンクの食べ物ではございませんよ。そうですよ。はい。チェック終了。泣いてる。おや、誰か開けましたね。あなたは誰ですか。はいはい、開けました。はい、今、この部屋を片付け中なんですけれども、ちょっと不思議な状態かもしれませんが、タンスを部屋の真ん中に置いています。これは、黒犬おじさんのアイデアなんですが、このタンスと大きなタンス、ちょっと汚いの見えちゃうけどね、この2本を部屋の中に収めなきゃいけないわけですね。で、これを部屋の中に、壁際に置くとなると、ここが埋まります。ここね、そうすると明かりが取れなくなってしまうのと、あと雨戸が閉められませんって言っても、この1年雨戸閉めたことないんだけどね、ここ倉庫になってたから。で、ここにはエレクターというね、金属のヒュッ、これですね、これを置きます。そして間から手を入れて、操作ができるようにします。そんな説明しててもしょうがないんだけど、たまたまポンちゃんが入ってきたのでお見せしました。うん、よいしょ。他の部屋の片付けをしているとですね、こっちの部屋までぐちゃぐちゃになってきます。いろいろ行ったり来たりしている間にですね、今日はなかなかちょっと肉体疲労で明日またやろうかな、明るくなったらね。
はい。